ラインはどこになるんですか。それはだから このラインです。このもうあのグアムもそうだけど、はい、ハワイに着実に届く、うん、アメリカはずっと上から開発状況を見てるから、はいはいはい、ね、その判断で、はい、もうハワイに届くと思ったらアメリカは一切構わずやります。もうでも一切構わず、もうすぐじゃない。だからもう火星10人に関してはもう実験が成功していると発表してますから、この次の ICBM、 本当にハワイは ICBM までいらないです。IRBM っていうあの赤いラインをミサイルが実験でも何でも超えたらもうなやるってことですか。やります。え、スタートですか。だから一番早ければ、うん、本当は今月だってゼロとは言えないんですよ、うん、ただ今月はどうも様子から見てると違うかなと思うけど、うん、安倍総理がなんとなくこれ僕が勝手に言ってるだけですよ、はい、ただ安倍さんが年末が危ないっていう、うん、つまり僕は米軍から情報を取るけど、うん、安倍さんはトランプさんから情報を取ってるじゃないですか、うん、あのゴルフの話も含めて、うん、だから安倍さんの感覚っていうのは実はあの専門家の端くれである僕よりも当たってるんじゃないかと。じゃあ僕らお正月は寒いお正月を過ごさなあかん可能性がある、うん、ただあえて楽観論を言うとね、うん、あの米軍の人で僕に Within a single day っていう人もいるんですよ。つまり1日で終わるさと、はあ、はい、いや怖い、逆に怖い。これ青梅さんね、約100発の弾道ミサイルが日本に飛んでくる、うん、特にどの辺が狙われるとかって場所って東京です。東京ですか。東京です。え、青山さん来たらどこ行きます、どこに行きます。青山さん普段東京いますよね。僕は人を守るのが仕事なんで、はい、僕は逃げないです。東京います。はい、東京いて自分の周りの被災者を助けます。これはもう決めてます。でももう、一瞬で届くから。そうです、ね、でこれだけ飛んできてね、で結局じゃあその被害想定って言って、うん、そのじゃあ日本の東京の人口のうちの何割が、うん、あ、亡くなるのかとかね、うん、いうことも当然考えてるってことですか。考えてるけど、僕は今住民主党の議員として自民党の部会でずっとそれを怒ってるんですよ、うん、さっさとやれと、うんうんね、例えば地下鉄の駅に入ってるだけでほとんど救われるんですよ。ただし空調のところにフィルターかませないといけないです。一つは放射性物質、それから北は本当は核爆弾よりもサリンとか VX ガスとか天然痘ウイルスを世界で一番持ってるんですよ、うん、それミサイルの頭に積み込んで撃ち込むと、どこか適当に撃っただけで広まれますから。だから地下街や地下鉄の駅に逃げるとほとんどのミサイルの被害は受けないです。自分の家がなくなっても、なんか結局そういうところにも備蓄もしていかなくちゃいけないし、政府としてこういう世界情勢を見たときにですよ、当然そういうことはやっていかなきゃいけないわけですよね。去年の7月に国会に出てからずっとこれを言ってるのに、ホームページにようやくその地下に逃げましょうって書くぐらいしかまだできてないんですよ。とにかく遅いし、うん、もっと言うとね、う間に合わない。あの小池都知事に一番困ることは、うん、これあの例えば地下鉄の駅にみんなが逃げるとしたら、うんね、品川さんとか、うんね、矢口さんとか逃げられても車椅子の人どうするんですか、うん、弱者ね、ハンディキャップの人どうするんですか、だから絶対訓練しなきゃいけないけど、これは政府は勝手にできないんですよ。自治体が一緒になってくれないと、小池さん一切らないから。本当はやる気になったら備蓄はすぐできるわけですよ。だって食料と水と医薬品だけですから。今だって学校とかには結構そう備蓄品があるわけだから、うん、それの、まあ、ある意味移動で可能なわけですよね、うんうん、それをね、内閣府の人が僕に言ったりするわけですよ、じゃあその移動をさっさとやれようと、いや今あるところを空っぽにできないってわけですよ、うん、だから日本国民は賢いので、うん、この予算必要だと言ったら、うん、そんなも莫大な予算でも何でもありませんから、あの信じがたいことに、うん、今訓練やってる場所があるんですが、そこは間違ってもミサイルが飛んでこないような地域ばっかりなんですよ、うん、で肝心な東京が全くゼロです。そうですよね、であとは在日米軍基地、うん、でも住宅街でいうと大阪でも神戸でも京都でもなく基本的に東京です。東京、それから皇居、僕らのいる議員会館のある永田町、そこには必ず降ってきます。まあ、J アラートが鳴ってからじゃ間に合わないですよね、あれね、 J アラートもあの民間自治団に作るのを協力したんですが、あれマシになったんですよ。それで一応ですね、前兆があるはずです、うんね、今この状態でいきなりミサイルが飛んでくるっていうこともゼロとは言えないけど、基本的には少なくて、やっぱりすごく緊張が高まっていって、ひょっとしたら北が防波するんじゃないかも含めて、まあ、衛星でも見てますからね、はい、そうなると僕はあの信じたいのは、役所も動くから、そしてそこで5分から7、8分あればですね、例えば東京ほど地下街が発達してると相当救われます。安倍さん、僕もう一個これちょっと気持ち悪いやつあって、うん、その次のやつの、はい、危険その2いきましょう。それがね、前にね、これ北朝鮮の工作員2万人による無差別テロ、
番組違う番組で一緒にやってた時から、俺おっしゃってたんですよ、うん、これの方が怖い。そうです、ミサイルよりは。青山さんずっとおっしゃってます、日本にも北朝鮮の工作員はめちゃくちゃいてると、はい、うん、これは、まあ、あの2万人っていうのは警備当局は一応僕に対して否定してますけど、うん、でも大体この規模維持してるんですよ。つまり年寄りが亡くなると学生諸君を補充して大体このレベル。ただし2万人の中には普段全く主婦の人もいらっしゃって、コアで武装してるのは大体4、500人です。でも4、500人いるんです。いるんですか。でサリンとか VX ガス怖いって皆さんご存知でしょう、はい、でもサリンはですね、例えばここにサリン撒いたら大変ですけども、はい、必ず空気で薄められるんですよ、ね、毒ガスは必ずそうなんです、うん、一番怖いのが天然痘ウイルスで、天然痘ウイルスっていうのは、天然痘は1980年に撲滅されたんで、うん、もう見たことあるお医者さんがいないんですよ。だからここに赤い斑点が、全身に赤い斑点がまず出るんですが、うん、これなんかあの腐ったサバを食べたんじゃないかとかね、うん、間違いなくそういう話なんですよ。アレルギーみたいなもん、はい、うん、でこれそうやってその何も対処しないままに、これ唾でうつるんで、うん、飛沫感染っていうんですが、うん、はい、すいません、あの神経質な人には申し訳ないけど、はい、この部屋は多分もう僕の唾でいっぱいなんですよこれだけ出ない子に喋ってると霧のようにね、今こうやったら何もぶつからない見えるけど、本当は僕らも声枯れ出すんですかね本当はこう細かい粒がいっぱい手にぶつかってるわけです。その上に唾液が乗っかってるから、これがもうあのどんどん皆さんの中に入っていくわけです。これ僕ら放送してるんですけど、子供の時その効力はもうないんですよ。ないですか。いやそれがね、三郎さん、それが不思議に、あの死闘をしたことある人は死亡率が 7% 前後なんですよ。してない若い方は、ヤグさんのように若い方は大体 40% ぐらいです。天然痘のね、天然痘にかかった時に亡くなった。ちょんちょんちょんってやるの、やったやつですよね、うん、あのチュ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 って、はい、それは BCG あれ丸いやつ、丸いやつです。やけどの跡みたいな、丸いやつもします、します、します。跡が残るやつします。品川さんの死亡率はだから、あのまあ死亡率っていうのは100人が天然痘ウイルスにあのかかったら、はい、そのうちの7人死ぬって意味ですよね、うん、でもこれが1万人の町だと700人死ぬわけですよ。あ、そうか、でかい。それでその死闘してない若い人はね、うん、大体4割前後です、死亡率は。だから100人かかったら40人亡くなるんですよ。ただしこの話は怖いだけじゃなくて、怖い、この死闘の話でヒントがあったと思いますけど、うん、例えばここが感染してると分かったら、うん、周りにワクチンを投与したらそこで完璧に止まるんです。防げるんですね。で厚生労働省はすいません、数言いませんが、言えませんが、ワクチン持ってます。で1億2600万人の部分はないけど、うん、薄めても効くんです、うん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 、だから早めにこの赤い斑点はひょっとしたら、うん、北朝鮮のテロが始まったんじゃないかってことをお医者様や保健師さんが言ってくれたら、ダメ元でワクチン打てば、うん、そこで止まるんですよ。だからそういうことをちゃんと認知させるってことが大事ですね。これもずっと言ってんですよ、この1年数ヶ月確かに知らなかった。そしたら必ず返事は、いや国民がパニックになるから、そうなんです、日本人をバカにすんなって、日本人はちゃんと情報入った方が自ら防げるんですよ、うん、さあ続いていきますね、はい、はい、こちらトランプ大統領が拉致被害者家族と歴史的面会と、拉致された被害者が愛する人々のもとに戻れるよう安倍首相と力を合わせていきたいと、拉致被害者の救出をトランプ大統領はアピールされました、うんうん、拉致問題は本当に解決するのかということなんですが、しかし青山さんは最悪のシナリオを懸念する。まず拉致被害者のご家族とお会いする、お会いした大統領というのは今までもいらっしゃいますよね、ブッシュさんもお会いになってます、はい、で実際その面会が何かにつながったんですか、過去。いや、ないです。それはつながってないですよ、ね、だって2002年9月に5人帰ってこられたでしょ、うん、それ以降一人も帰ってませんから、うん、ね、だから今回もそういうふうにならないのか、うん、ちゃんとその拉致被害者救出につながるのか。いや、僕の言ってる最悪のシナリオってそういう意味じゃなくて、はい、まずあの今増田さんのおっしゃったことで言うとね、はい、これ拉致被害者の救出をトランプ任せに、トランプ大統領任せにするんですか、うん、アメリカにお任せするの、冗談でしょ、うん、その懸念も一つあるんですよ、うん、日本がやるべきことを何でもアメリカに頼むんですか、うん、ね、それに加えてですね、トランプさんが実は重大なことをおっしゃったんですよ、うん、この拉致被害者の面会の後にね、うん、それはこの拉致事件というのは北朝鮮にとって重大なヒントになるって言ったんですよ、うん、もしも北朝鮮が拉致被害者を返すことがあれば話し合いができるんじゃないかってことをトランプさんは、まあ、素朴に、はい、素朴にっていうか、まあ、うん、はっきり言うと警察に言ったんですよ、うんうん、それは良き意味ではトランプさんは人間として拉致被害者の
あるいはご家族の無残な状況をちゃんと分かってくれた人間、ドナルド・トランプですよ、うん、それも僕その通りだと思う、うん、でも同時にね、これ北朝鮮からしたら最悪のシナリオというのはですね、2002年の時ってね、100人を超えてるかもしれない拉致被害者の中で都合のいい5人を犯人が選んで、曽我ひとみさんみたいに人柄良すぎて北朝鮮の 裏工作に関係なかった人、うん、日本に帰ってきても何も知らない人、うん、それだけ勝手に選んで返したでしょ、うん、じゃあ今度またで都合のいい人だけ数人だけ返すって言って、そしてアメリカと交渉して、しかもアメリカはハワイやグアムに届かなければいいと、うん、日本に届く核兵器だったら認めてやるから、うん、もうこれで妥協成立しようと、うん、そういう糸口になりかねないんですよ。で僕はこれをずっと5月からアメリカ軍にも警告してて、そうなったら日本は核武装しますよって、うんうんうん、僕日本の核武装ずっと反対してきたんですよ。でも北朝鮮が核持ったら僕は今までの考えをひっくり返さざるを得ないんですよ。ですね、日本が核持ったらどうなるかというと、うん、北朝鮮のボロ核でこんな大騒ぎですよ、うん、日本の高度な技術だと核実験しなくてもコンピューターのシミュレーションだけで作れちゃうんですよ、うん、しかも短距離でいいわけで、日本は別にアメリカを撃つ必要ない、うん、ロンドンを撃つ必要ないから、うんうん、じゃあ中国の沿岸都市なんて全部日本の核ミサイルの標的になっちゃいますよね、うんうんうん、世界が全部変わってしまって、ます、ね、インドネシア、ベトナム、マレーシア、シンガポール、うん、そういう国々が核兵器持つようになって、ちっちゃいやつを、そしたらフィリピンのドゥテルテ大統領みたいな直接ピストルで犯罪者殺すような人が大統領になりますよね、それが民主主義だから、世界がめちゃくちゃになるよと、うんうん、だからアメリカと北朝鮮が裏で合意することは絶対ダメだよって言ってるんですが、この拉致事件を考えると、はい、あり得るって話になっちゃうんです。だから日本が自力で拉致被害者を救しなきゃいけないんですよ、うんうん、悪いドミノにバタバタっていっちゃうなり得るんですね。あとじゃあ日本以外の他のアジアの各国も核武装してっていうのが増えてしまうことになるわけ、だからインドパキスタンみたいに勝手にどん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 なっていくわけですね。そうですね、だからこの地図で見たら、うん、ね、例えばこのインドネシアって大国が持って、シンガポールな技術立国が持ってるんですよ、うん、でインドパキスタンも持ってるでしょ、うんうん、そして韓国もそうなりますよね、うん、そして売りますよねこれ、はいはい、売れるもんですから、はい、じゃあ、ね、フィリピンとかも試験で買うかもしれませんよね。しかも世界中は小型戦術核ですよ。小型核っていつでも使える状態ですよね、はいはいはい、こんな恐ろしい世の中に子供たちを送り出すんですか。だから実はそういう時代の分かれ目で、うん、単に拉致被害者を、ね、あの気の毒と思えばいいって話では全くなくて、日本がまず拉致被害者を救出しとかないとおかしな方向に行くと、うん、でも青山さんね、この一連の今回の流れの中で拉致被害者の救出に対しては一歩でも前に進めてるんですか。ね、これあの裏交渉はやってます。うん、安倍さんが直接やってるんですが、うんうん、これはもう最近あの、ま、今の話と同じなんですけど、僕が今懸念してるのは、うん、北はどうも核とね、あの核を保有し続けることの取引材料に拉致事件を使う気配が出てきたんです。交換条件みたいに、今あの核実験とかやらない代わりに、うん、そういう作戦をすごくやってます。